しっとり鶏胸肉の味噌漬けの作り方。まずは鶏胸肉を耐熱の器に入れ、酒大さじ1を振り、電子レンジ 600W2 分、ひっくり返して 600W3 分加熱します。その間、ジップロックに味噌醤油大さじ2、砂糖大さじ1、ニンニク小さじ1/2を合わせておきましょう。そして加熱できた鶏肉を入れ、粗熱が取れたら冷蔵庫3時間つけておきます。一晩しっかりつけても美味しいです。そうしたら1センチ幅にスライスし、盛り付けて完成になります。パサつきがちな鶏胸肉もしっとり簡単に作ることができるので、ぜひ試してみてください。チャンネル登録もよろしくお願いします。